牧野安馬享和元年7月18日は、信濃小諸藩の第3代藩主、越後長岡藩分家牧家加護代。第2代藩主、牧野安兼の長男。母は、大和田氏。正室は、牧野貞道の娘、八千子。官位は、15位下、遠江守。子は、牧野安氏昇、大井満年、神保安子夫、金森安孝、細井正房、牧野幸斎、牧野安子享、娘。享保17年、小諸で生まれる。幼名は大輔。延享3年8月27日に正氏となる。寛延2年12月18日に叙任する。宝暦8年、父の死去により後を継いだ。宝暦12年12月9日には、奏者番となり、天明4年9月まで務めた。同年12月22日、長男の高昇に家督を譲って隠居し、宵月城下紅と号した。その後は、俳句や絵画で才能を発揮している。享和元年7月18日、70歳で、江戸にて死去した。ありがとうございます。